今はですね、ちょっと和歌山のサービスエリアでちょっと休憩中です。これからまだ1時間半、2時間ぐらいかかると思いますけど、頑張っていきます。ちょっと休憩します。ばあちゃんと一緒に来たよ。覚えてないか。覚えてる。あ、こうか。見えてきた。トレトレ市場でございます。ちょ待って、ちょ待って、2時間かけて来たけどさ、おい、あれ、これ車1台も止まってないってどういうこと。ミキ、おいおい、ミキ、お前、これ完全閉鎖されとるやんけ。トレトレ市場よ。おい、まさかまさかの休館日ということでね。嘘やろ、これどういうこと。ミキ、ミキ、お前調べたんやな、トレトレ市場行きたい言って。これ何ですの。これドライブごと2時間かけてきて、これですわ。車は全く止まってないっていう状況ですね。これはあかん。調べたよね。調べてないんですかね。完全休館日、営業停止ですね、これは。コロナの影響で、まあさすがにできへんか。俺も気づかなかったな。ということで、まあ。トレトレビレッジというところに来てます。ドーム型の宿泊施設なんかがあるところで、それをちょっと皆さんに見ていただこうと思います。ちょっと歩いていきましょうかね。
コーラ。ピッコロや。私ピッコロの島ですよ。ピッコロはおらへんね。ピッコロおらへんけど、ピッコロの島みたいなもんやもんな。ああ、そこピッコロの B さんや。ああ、ここピッコロ B さんやな。ああ、いいえみたいな。こういう感じでね、あの建物があるんですけど、実は一回泊まったことがありましてね、中も広くて綺麗な部屋になってますんで、ね、皆さんもぜひ見て、ぜひ来てみてください。はい、では皆さんもね、この和歌山の不思議なホテルをぜひ楽しみに来てください。ほなまた。